はい、ただいま ATV 群馬さんのブース中に入ってきたらやっとねお会いできました。根岸社長です。今日もよろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願いします。あ、お願いします。今日もすごい元気で、はい、2日目ですがまだまだいけそうですね。だいぶね、もう疲れてきてますけどね、もうこれね。本当ですか。はい、でね、すごい今回大きなブースでこういうね、すごく目立つような場もあって、みんなに注目されてるんですけど。本当ですか。はい、そうですね。本当にありがたいことで、いいね、場所をもらったんですよ。本当にありがとうございます。メリーランド。はい、ということで今回もね、はい、いろいろ紹介していってもらいたいんですけど、もともとある RS プレミアムなんですけれど、はい、今まではやっぱり2年待ち3年待ちの人気車種になってたと思うんですが、 そうですね、そこが大きく改変したということ で、 そ、 うです、ね、そこら辺から教えていただけますでしょうか。はい、一応ですね、こちらの車種なんですけど、一番当社の中で人気車種なんですね。そうですよね、人気車種。はい、であとフル装備の車で、このお値段で買えるっていう、ちょっと私どももバリュー的な車なんですけども、はい、なんとですね、今ご制約されますと1年で納車させてもらいます。あ、短くなったですね。頑張りました。なので、はい、本当に大体1年ぐらいで乗れるように頑張ってきましたので、はい、ぜひ、お客様ね、これもうちょっと考えてる、また欲しいってお客様速攻できてください。そうですね、また来てもらわないとまた埋まってしまうと。そうですね、はい、はい、なんかね、やっぱり早く渡しできないっていうのが心苦しくて。そうなんです。一時期ね、ストップしてた時期があるので、そうなんです。またね、ちゃんと受け付けられるような体制を整えたということで、そうなんです。今回満を持して、はい、2023年のキャンピングカーショーに間に合わせたということですね。そうなんです。そうなんです。じゃあやっぱりちょっといいところを教えていただきたいので、こちらなんですね。はい、はい、どうぞ。はい、これですね、このすっごい素敵な内装、おしゃれです。はい、展開はリビングモード、リビングモードですね。で、多分ですね、はい、他社さんがやってるとは思うんですけれども、運転席、助手席を使って3席目と歩向かいにして、うん、これ以上広くはできないと思うんですね、ここのリビングモードは。そうですね、ここ広いですよね。はい、とくるくるっと回すことによって広いテーブルに、はい、あちら奥がね、そうなんです。かなり離れた距離でも使えるっていうのが嬉しいですね。で、ベッドの方が常設ベッドがあって、はい、そのベッドに2人就寝できるようになっておりますね。うんうんうん、大人が横に2人就寝できるようなサイズになってます ね、 で、一応出窓もついてますから、うん、出窓というかね、外エクステーションついてますんで、1メートル82センチあります、うんうん、はい、結構ね、日本人だったら大体見つけるかなという感じのサイズになってます ね、はい、で、手前側がキッチンスペースで、もう冷蔵庫がね、やっぱりここにあるので、走ってきた時にすぐにここにね、入れられるっていうのが便利ですし、あと使う時もすごく便利な位置にあります。そうですね。で、これあれですよね、寝た時もちゃんと使えるように設計されたという。寝てる時、はい、あ、これ中でも使えるように。そう、中でも、ベッド展開した時でも。そうなんです。で、要はこのキッチンがここにあるんですけど、キッチンの下ってとかくあれなんですよね、排水とか給水入れがちなんですよ、はい、そのスペース一番使いたいところにもったいないです。だからそこに、ね、冷蔵庫入れて、排水タンクはリアゲートの一番端に持ってきました。はい、じゃあ見てみましょう。はい、この位置なんです。ここの位置、ここですね。はい、どうぞ。おお、出ました。そうなんですね、19リットルの給排水タンクが2つ入っています。はい、そうですね、この位置に持ってくることによって、あそこに冷蔵庫、シンク、それから電子レンジ、引き出し、すべて無駄なく使われてるっていう車になってます。なってますね。はい、しかもすごい明るいのと、この間接照明どっちもあってすごくいいですね。はい、あとここが今持ち上がるようになってるんです。一応ですね、ここのところは荷物、またこうやって外して使えるようになってますね。そうすると大きなものもね、ラッキーチルームとしても使えるようになるっていうところも、はい、いいですよね。で、一応、あ、エアコン、すごい、はい、そこにありましたね、エアコンがあるんですね。はい、ちょうどね、家具の影に隠れてて、そうなんです、分かってなかったんですけど、これ一つね、ポイントなんですよ、ポイント、はい、
確かにね、寝るところに近いところにエアコンっていうのはどうかと思う人多いんですね。あ、なるほどなるほど。1年通した時に一番使うのは物入れなんですよ。はい。だからリビングの真ん中にエアコンがある会社があると思うんですけど、私は実はじゃあどっちを通るかね、ドア開けたらすぐ荷物を取れる場所にやっぱりエアコンじゃなくて物入れが欲しかったんです、はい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 、そうですね。そうなんです。もうさ、あの夏は絶対欲しいけど、うん、でも冬も秋も春も、そう、荷物は絶対取りますもんね。そうそう、そこにエアコンが座っちゃうとちょっとね、どうなのだろうと。確かに利便性はいいですね。そうです。その方が。だから夏は例えば、はい、ありがとうございます。夏はね、寒ければなんかかけるか、もしくはにこう、私の車はあのダブルベッドが2つできる車なんで、はい、夏はじゃあ下に、下っていうかね、あのそこの運転席の後ろのところで、ね、あの寝てもらうとか、はい、いろんなことを展開できますから、うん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 、エアコンは端の方がいいんじゃないかっていうんでここに持ってきました。なるほど。やっぱりそこら辺の配慮が、はい、根岸社長の特徴ですよね。そんな感じの車になってます。はい、はい、じゃあこちらもね、後ろにまたこういうカーゴをつけてあげるとさらに、そうですね、はい、キャリーもついて便利になるということで、これはうちのオリジナルなんですね、これね、はい、そうですよね、前から作って、はい、前から作ってます。で、私が乗っても大丈夫なぐらいしっかりした、はいはい、感じになってます。何キロまで OK だったんですか。ですね、私が乗っても大丈夫でしょう、はい、でもまあ一応50キロという話にはしてます。あ、そうなんですね、はい、でも今ドキッとしました。ドキッとしました。大丈夫かなみたいな。でも一応本当に私が乗っても全然問題ないぐらい強いです。はい、はい、ということで今回見せていただいたのが RS プレミアムということで、はい、これが一番私どもの一押し、はい、私たちも一番初めに取材させていただいたのがこの RS プレミアムだったの で、 そうですね、これがね早く短い期間でお客様に届くというのがすごく嬉しいと思います、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ新車の方もちょっと拝見させてください。はい、メルメルランド、はい、今回新車ということでニューキャンペーンカーと書いてあったので、はい、すごい気になってたんですが、これですね、こちら紹介お願いします。はい、RS MAX って言います。はい、 RS MAX シリーズって何の意味かっていうと、はい、ルームスタイル、はい、ルームスタイル、はい、ルームスタイルなんですけど、 MAX はその中でも小さい車でもたくさん寝られるっていう意味なんです。マックス寝られるってこと。そう、マックス寝られるってそういう意味のマックスだったんですね。で、最初は、これのもう一つ小さい車、そうですね、あれですね、ナローの車で作ったんですね、うんうん、でその時はあれなんですよ、普通に家具だけ置いて4ナンバーの車でできたんですね。ちょっと本当に 2,3 年前の話なんですけど、そこからスタートしスーパーロングで作ったりとかいろいろやってたんですけど、はいはい、このワイドミドルルーフでなぜできなかったか、はい、何ですか。キャンピングカーの高さ制限があったからなんです。 ありましたね、容器に160センチ以上ないといけないって、はい、キッチンの前が制約ありましたね。だから まず何がしたいかっていうと、高速道路の問題があったので、はい、普通車の範囲の、車で行きたい、要するに予算で行きたいっていうところがメインだったので、はい、まずナローボディでやって、ナローじゃなくてじゃあ大きいのはじゃあスーパーロングだったらキャンピングカーでやってと、あ、できたんだけど、ミドルルーフが念願の、ね、昨年4月、はい、変わりましたね。そうなんです。下げられたということで。それをこれで叶えた車になります。はい、すごい。じゃあ早速中拝見していきましょう。はい、どうぞ。こちらダークプライム2で作ってるからすごい中もシックですね。はい、これがですね、2席目を、はい、使ったベッド展開、はい、セカンドシートをフルフラットにした展開、はい、そうですね、約これで 2.12m あります。すごい、人間だったら大体いる長さですね、はい、そうですね。でここに2人足を突っ込んで寝てもらって、はい、意外と狭いかなと思ったんですよ、うんうんうん、これ間 1m ぐらいあるんですけど、はいはい、意外と十分なんですね。大丈夫でした。でこれは1000、あ、大丈夫です。うちの若い子の一番、はい、
課題のいいことを寝て、うん、大丈夫だね大丈夫だねと抱き合わなくても寝られたすいませんでこのシートは1メートル40センチです、はい、少しでもこのところ余裕を出したくて1メートル40センチのシートで3人掛けを使ってまして、はい、そして上 の, あのベッドに関しては、はい、この幅がですね窓窓感をうまく使って1メートル80センチぐらいまでギリギリいきます。結構女性だったらクリアできちゃう感じ、はい、そうですね。男性でもちょっと小柄の方だったら出ちゃう、はい、そうですね。で幅というか奥行きっていうんですか、うん、奥行きは約1メートル40センチは割っちゃうんですけど1メートル35以上は取れてます。あ、そうなんですか、はい、あ、じゃあ全然あの2人大人が寝れるサイズになる。そうですね。それで3人でもいける。そうですね、ここで、うん、まあ大体 4,5 人っていう感じですか。そうですよね。3,3,3で、はい、2,2 とかね、はい、行ったらすごい寝れちゃいますね。そうなんです。でこの車の一つポイントとしては、はい、レナさん、はい、ここのスペースなんですよ。確かにここに何か寝相悪い人とか頭落っこちそうだなってちょっと怒ってます。頭落っこちちゃう。ああ、なるほどなるほど。ただね、あの車としての大事なところなんですけど、うん、これってもともとあのこの椅子は前向きの椅子なんだけど、はい、これはただ単にこの椅子をここに立てるだけ。あ、展開が楽なんですね。そう。で、これが下がれば。あ、ね、すごい。いつもハスプシートって一回こっち上げてこれを踏み替えてこっち倒して倒してっていうことなんじゃないですか。基本的にはこれ、まあ、レボシートなんですけど、うん、これはレボシートね。レボシート、うん、でもレボシートの考え方もそうなんですよ、うんうんうん、で私どもなんでかっていうと、はい、荷物を持ってきて雨の日とかもそうですけど、はい、入るとこがないとすぐにドア閉められない。確かにそれが欲しいですね。そうで考えたのは目いっぱいここまでベッドにする必要があるのかねっていうとこだったんですよ。いや、さっきのもう2メートルすでに超えてるベッドに関してはいらないと思います。いらないですよね。だからこれを、まあ、もっとねこうやって、まあ、前に入れてこのままスポンと倒せばなんと簡単にもうベッドができちゃう。いや、この展開の速さがすごい。そうなんです。そうなんです。2列目シートを前向きにしたいっていう要望はあるじゃないですか、はい、でもその場合ってリビング展開した時に、はい、解決しちゃう。解決で、ただあのこのね回転シートを入れない場合は、はい、あい向かいに座りたいって言ったらこれは同じくそれができるんですよ。あ、なるほどなるほど。そうで、あとこのマットを1枚外せばここが、そうですね、確かにあの椅子代わりになるわけなんで、そういった展開の方法がベーシックです、うん、でプラスアルファでこの、回転シートを入れますとここでまあ、逆に言うと歩かいもできて、ね、2ルームになりますね。おー、はい、そんなような、車で、で実はあのこの車を作るときにポイントが一つあったんですよ、はい、電源どうしようかなと。電源気になりますね。そうそう。で電源なんですけど、このクラス要するに、荷台が3メーターのクラス、うん、で私さっき見せたあの R スプリミアは3メーター50センチあるんです。3メーター50センチと3メーターの荷台って全くね作り方が違うんですよ。50センチって結構ありますからね。そう、その50センチがあれば前のアルスプレミアムはダブルベッドがその平面で展開でした。ああ、そうなんですか。そう、その下に、電源システムなんかも入れられるんだけど、この車っていうのはね両側にボックスを設けて、はい、中に足をどうしても入れていかなきゃいけないから電源の居場所がないんですよ。あ、そういうことなんですね。結構困っちゃいますね。いつもだからナローボディなんか特に困ってたんですけども、はい、ね、あの3個バッテリーを入れると荷室の半分が電源になっちゃうんです。そうですね。 それを解消したのが、はい、ここです。見てください。あ、そこにジャクリーが、はい、ポータブル電源の登場なんですよ、うん、でポータブル電源は何してるもんなの。要するに電源供給を 12V でするわけなんですよ。 100V はこれ直に使えますよね。そうですね。車の中の車中泊車であれとこれをまずポータブルバッテリーで外部電源サブバッテリーでつなげば朝エンジンがかかるんです。あれとこれ、あれとこれはどれですか。あれとこれっていうのは、ね、夜寝泊まりするから照明器具でしょ、はい、
照明器具ね。照明器具大事です。あとエンタメ、要するに、ねね、ナビゲーションとか、はい、サイバーキャビンをちょっと今言おうかなと思ったんだけど、要するにこの車に関しては、Wi-Fi が使えるサイバーキャビンになってます。はい、だからこの展開ってね、これから紹介する RS1 の展開なんですよ。うんうんうん、同じだけど、そうなんです、車のサイズ感とか。そうなんです、 RS1 っていう、これから説明しますけども、アトレとエブリワゴンがありますね、はい、うんうんうん、これは2人しか寝られないんです。あ、そうですね、もうキーですから、ね、そうなんです、はいはい、2人しか寝られないから4人寝られる車を作りたかった。あ、そして内容、要するに電源供給とかその辺の内容は RS1 仕込みなんですよ。あ、そっからの流れで。そうなんです、プレミアムから下がってきたわけじゃないんです。あ、そうなんです、もともと RS があってからの、 S1 があってからの、そう、こちらの流れが。そうなんです、流れなんです。で、そしてコンセプトはこれ黒で仕上げたでしょ、はい、中もダークプライム黒でしょ。で、皆さんに褒められるんですけど、このシートの色と床の色、この感じ、あと家具の色、すごい評価高いんですよ、これ今回。いや、大人っぽいですよね。そうなんです。で、目標はアルファードに負けない車作りたい。あ、なるほど。アルファードのオーナーも喜んで乗ってもらえる車を作りたい。だけど値段はアルファード以下。結構挑戦します。しました。で、車がね、約400万ぐらいしますから、はい、ね、そこに数を入れて、そうですね。ね、なんとね、本当に、はい、聞き入れて、そうな、聞き入れて、まあ後で値段見てもらえば分かるけど、そう、シートも変えて、そこに頑張って挑戦した車です。はい。はい、だから今の時代 の、 そのまあ世の中がいろいろね、物が上がってきた中で、この黒にしたのもホワイトパールですと3万円高いんです。あ、そうなんですね。そういう細かいと、そうそう、だけど、普通の、じゃあ、 スーパージエル標準のを使えばいいじゃないか。だけどやっぱりそこは高級感欲しいですから、うん、でダークプライムの方が、あのダークプライムの装備、特別装備と標準の車からダークプライム仕様に頑張ってしたとしても、実はダークプライムは安いんです。あ、そうなんですね。そうなんです、いろいろ部品をね、車外の部品とかいろいろ純正部品を組み合わせた時も、はい、ダークプライムの方が豪華で安いんですよ、車自体のベースはね。そう、だそこら辺をこう考えた時に、はい、よし、ハイエースのね、あのミドルルーフでお得な車を作ってあげようっていうのがこの車のコンセプトなの。お客様に優しいです、ね、そうなんですよね。で、それでできた車はこれでした。わお、はい、ちょっと後ろからも、はい、見てください。あ、かっこいいですね。でも、もっとギリギリまで来てるのかと思ったんですけど、はい、意外とここに余裕があって。そうですね、ちょっとあの高い車が高い荷物とかも置けますし。そうですね、これも全部みんな外れるようになっております。はい、いいですね、すごいちょうどいいです。で、このカーテンなんかもそうなんですけど、あの窓窓感のカーテンにしてます。体が巻き込んじゃうんですよね、上だけ の、 あのレールだと。あ、なるほど、はい、下もあることによって、そうそう、ね、巻き込まずに入れるってことですね、はい、で、ここのところにおっしゃってたのがこちらキッチンのシンクが来て。そうなんです、取り出しもしやすい。そうなんですね。で、ここを外しますと、ここですね、ここです。あ、本当だ、シンクできてましたね。ここにシンクがあって、はい、ここのところにあのキッチン、あのガスコンロがあるようになっております。はい、簡単に外れるんですよ、上にチョンって開けるでしょ、ストンって外れる。この中、本当だ、見えますか。そうです、ここで出せるようになってるんですね、スポット。はい、こんな感じの車。ちなみにこのジャグリーはどれくらいの大きさのサイズを入れてらっしゃるんですか。サイズはですね、ジャグリーの1500ですね。1500を入れてらっしゃるんですね。1500が一番実は家庭に向いてて、うん、何でも使える、うん、要はあの1800ワットまで出力するものですから、うん、
なるほど、はい、一番使い勝手がいい。そうですね、でコンパクトで、うんうん、重さもね約16キロなんですね。あ、嬉しい。割とあの持ち運べる感じのスタイル、はいはい、そうなんです。で、そうですね、一番私どもでやっぱりお客さんと話してて出るのはこの1500が一番出ますね。1500ワットの、はいはい、じゃあそこら辺もあのもうちょっと軽い人が良ければそういうのもいろいろ対応もしてくれる。そうですね、まあ、一応でも、ね、この車に関しては1500が入るっていうので設定してますから、うんうん、全てこの窓の大きさから何からは全部。なるほど、なるほど。あ、じゃあ1500用に作ってらっしゃるんですか。そうなんですよ、専用ってことですね。専用ですね、はい、まあ、そんな感じで、うん、一応あのこの車内を、うん、ポータブルバッテリーで全部回していきます、はい、でポータブルというのは走行充電ございますよね、はいはいはい、ここに専用のシガレット、あ、ここですね、あります、あります。ここに2系統を持ってきます、はい、これはどっちが何なんですか。これはね両方とも一緒なんですが、はい、バッテリー直電の、はい、ヒューズは一応15アンペアで、はい、だからあの今走行充電っていっても、はい、大体車 の, あのシガレットって10アンペアなんですよ、はい、あの電源取りようがね、うんうんうん、ただ若干ですねもうちょっと電気を引っ張ろうっていう傾向があるんですよ。あ、そうなんですか。はい、あのやっぱりあのこういうポータブルバッテリーはだから余裕を見て、はい、この15アンペアのものを使ってます、うんうん、みるみるランド。今度はこちら RS1 ということでアトレーとエブリーで作っているということでこちらもお願いします。はい、こちらがですね RS1 シリーズ。RS1 の意味は RS はルームスタイル、はい、1は一番いいっていう意味だと思うんだけど、はい、実はお財布の1万円から買えるよっていうシリーズで作ったんですよ。1万円シリーズですね。そう、1万円、ね、150万の車を180回払い打ちできるんですよ。うわすごい。それで金利が 2.5% なんで、はい、なんと月々支払いが1万円なんです。おー、はい、そう、そういう車でスタートをエブリのバンでしたんですね、はい、ところがバンがよりもやっぱり後で出ましたよ。そうですね、後からね来ましたからね。そう、エブリワゴンで、はい、展開してました、はい、この辺の車がだいたい200万ぐらいの車になってきて、はい、じゃあ、まあ、だんだんあのお客さんの方もいろいろ変わってきて今だいたいですね250から350万ぐらいの車が多いですね。ああ、そうですか。そう、でちなみに300万の車だと月々2万円で買えますから、はい、あ、それはフルローンで。そう、そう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 、だからまあそんな意味で RS1 の1は1万円から買えるよみたいなところの、そう、すごいお客さんそれで来てくれてるんですよ。はい、はい、でこの車に関しては新型アトレーです。あ、いいですね、はい、皆さんね今すごい注目されてますね。そうですね、で新型アトレーが、はい、まあ、ベッド展開も含めてですね、はい、あ、すごいアニマルの柄になってますね、はい、面白い。これ以上大きくできないぐらい大きいベッドです。ベッドが広いですね、フルフラットで、はい、横幅が1メートル20センチよりあります。おー、長さも1メートル80センチよりあります。お、まあ、実際にそうか、1メートル82とするところですね。横幅が1メートル22センチ。おー、はい、でこのマット、はい、約、まあ、5センチ弱ぐらいのマットなんですけど、はい、割とこれ寝心地よくて、うんうんうん、このマットが2枚収納できるように作ったベッドの高さなんです。そうですね、ぴったりしまえるっていうのもポイント高かったですよね、はい、そう、でこの上に座っても頭の上拳2つぐらい天井の余裕がある。余裕が、はい、でこちらの方回ってもらうと分かるんですけどシンプルかつ使いやすく、うんうんうん、そして電源システムがあり、うん、であそこに前からつなげてますけど、はい、日本あのジャグリーの1500、はい、そしてここにもありますがここでもつなげられるジャグリーの1500、どっちでもつなげられて必要なところ、そうなんです、必要なところに、そう、うん、でこの、そうなんです、でこれをつなげると全て車の電源がジャグリー側になるようなオートになってます。安心ですね、はい、でこれどこが行ってるかっていうとこの照明の電源と、はい、ナビの電源、あ、じゃあ今この流れてる音楽とか映像とかも、はいはい、全部ジャグリーから来て
ジャグリーの電源から行ってます。ですから車中泊で大事な車をエンジンかけるためのバッテリーは安全に確保しながらやってます。いいですね、はい、メインバッテリーがやっぱり上がっちゃうのはすごく不安なので、そうですね、こういうサブバッテリーをポータブルにすることによって、はい、簡単にそして快適にいつも変えながら使える。そうなんです、そうなんです。いいですね、はい。で、あとですね、この同じシステムを持ってるのがこちら、はい、こちらですね、はい、はい。こっちの車両は何ですか？エブリィのワゴンになります。あ、エブリィのワゴン、はい、ワゴンだとやっぱり乗り心地がいいですね。そうなんですね、うん、で、ワゴンは5ナンバーです。はい、5ナンバーということは仮装ができない車なんですよ。あ、そうなんですか。そうなんです。多少はできますよ、うんうん、多少はできるけども、車検を取るときにプラスマイナス40キロ以内、これに大きいですね。40キロ以内だ。特にワゴン車に関しては重要なので、はい、そういう規約があり、はい、ポータブルバッテリーを使うしかなかった。もう持ち運びできるから。そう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 。そういうことなんですね。そうなんで、ここでですね、はい、ちょっと工夫を凝らしたんですよ、ここは。はい、何ですか？2023年キャンピングカーショーに向けて、ちょっとベッドの変更したんですよ。おお、どんなところ？今まで運転席、助手席が、このベッドをつけたままの状態で運転してくださいねって言ってたんですね。で、もしくは後ろに下げたかったらマットを外してくださいねっていう状態だったんだけど、あ、失礼します、ごめんなさい。外せっていうのはそっくりこれを外してください、ここの位置に持ってきてくださいねって言ったんですよ。これでこの椅子を下げてくださいねって言ってたんですよ。はい、ちょっと待ってくださいよ、はい、じゃあ元の状態戻します、はい、でその時になんでそんなこと言ったかっていうと、はい、このマットがここになっちゃうからなんですよ。ああ、なるほど、押さえがなくなっちゃうんです、ね、そう、ここ見てください、ここ、あ、書いてありますね、これがこうになるんです。あ、本当だ、ね、あ、そういうことですね。そういうこと。このマットが、ごめんなさい、ここのところが穴が開いてることで、はい、これがそのままそっくりここが入るんです。溝が大きくなってることによって、そうするとこれが下げられるわけですよね、こうやってね。ああ、本当ですね。で、このままドア閉められます。そうすると押さえがしっかりするって。そうなんです、両方ともドア閉めても、はい、この状態でいけるんです。おお、これがちょっと進化した場所なんです。そうですね、はい、全部動かすのはちょっと大変だから、ちょっとやるだけでも楽ですよね。そうここの書き込みをちょっと考えて、はいはい、作りたかったんですけど、ちょっとどのタイミングで発表しようかなと思って、今回、はい、そう、ようやく発表の流れになりました。いや、よかったです。これがですね、どこから教わったかというと、はい、どこからですか？アトレーなんです。アトレー全部真っ平らなんです。ここ。そういうことなんですね。そうなんです。エブリィはこっちがどっちかというと出てるんですよ。ここの部分が出てる、はいはいはい、ドアにより。だからアトレーはここの部分が出てなくて、だからとにかくまっすぐなの。外から見てもね、多少のサイズの違いはあると思ってましたけど、そういう内装のね、細かい違いがしっかりあるっていうのが、すいません、びっくりしました。ここが2022年から23年のちょっとグレードアップなんだけど、はい、で今回ですね、私、三月さん、分かりますかね、三月っていうカーテンとか生地とかクロスとか、いろんなものを作ってるメーカーの中に布生地を作ってる部署もあるんですよ。で、三月さんの方からの協力で、なんとですね、ペットと一緒に車中泊、ね、アクアクリーン、これね、何かというと水で汚れが取れちゃう。嬉しいですね。そうで、匂いはどうなのって言ったら、汚れが匂いだって言い方するんですよね。このポチポチが匂いなんですよ。だから水で汚れを落とすってことは匂いも残りませんって、風邪かどうか分かりませんがね、そういうもので、しかもこれガリガリやっても傷つく、ペットに強いんです、ね、強いんです。嬉しいですね。そうなんで、この生地がちょっと落とし静かしますね、はい、たくさんあるんですけど、はい、これが実は、はい、この年の売りなんです。あ、バリエーションが豊富っていうのも嬉しいですね。そうですね、傷つきにくい、ね、そうなんですね、になっちゃって。そうなんです、これのその生地をちょっと今回ペットのエリアの真ん前だったので発表したくて作ってきました。そういうことなんですか、はい、いやでも本当にカラー
がこれだけ選べるっていうのは自分色に染めるっていう色もあると思うので、そうなんです、すごいワクワクしていいと思います、うん、でここの中でちょっとだけ、はい、ペットワンちゃんが見える色っていうのがあるんです。何色なんだろう知らないでしょ、分かんないよね、知らないです、私もインターネットで調べただけですけど、はい、あ、そうなんですか、教えてください。なんとね、この色とこの色がね見分けがつくらしいですよ。うん、ワンちゃんは違いが分かるんです、ね、そう、あとは白黒の世界らしいですね。そうっていうことで、じゃあなるべく見分けがつかない色にしてきました安心できる色そういうことなんですね。そうそうそう、でちょっと優しいベージュっぽい、ベージュっぽい、ベージュグレーっぽい色にしたんですね。はい、でここからさらに進化します、はい、そうするとアトレーとかエブリーが進化すると次のバージョンこうなります。こっちですか、すごい、だいぶ変わりますね。変わりますね、上にもね、そうそうそう、ステントが乗っておりますし、うん、これはね、ドキ紹介さんのノースハンター、はーい、かっこいいですね、これも全部貼ってあるんですね。そうなんですね、パッティングシートみたいな、はい、見どころたくさんありますよ。これはこの車に関してはあのオートサロンで語ったあのショーカーで、もちろんショーカーといえどもこの状態であのちゃんと車検通りますからね。で私どもが参加させていただいているのがここのベッド、これですね。お、はい、ここのベッドで、そう、これに、そうですね、はい、このベッドが私どものベッドになっております。あ、サイズが一緒ですね。そう、もちろんです。このまた下に入るのもいいですよね。そうですね、はい、重ねた時も重ねやすいサイズが。でこれが、はい、黒に黒なんですよ、うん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 、で私アトレーが内装黒でじゃないですか、はい、黒にしたことなかったんですよ。あ、そうなんですか。あっても焦げ茶白黒みたいなやつ。あ、真っ黒ではなかったんですね。そうなんです。で触り心地がめちゃめちゃいいんですよ。触ってください。そうですね、これあのちょっとスウェードとは言わないけどソフトレザー、ソフトで優しい。そうですね、本革にすごくにあの近いソフトレザーなんですけど、うん、この黒の黒のこれを定番します、うちの定番に。そうなんですね、はい、あ、ものすごくいい感じのものなんで、うんうんうん、はい、それでみんな評判がすごくいいんです。これやっぱり汚れにくいっていうのは、ね、メリットもありますし、ね、そうですね、だからやっぱり締まってかっこいい。そうなんですよ、黒いベッドってみんな一般的なんですよ。なんですけど、はい、素材がちょっと同じ黒でも違うんですよ、うん、これなら黒でもいいかなと、うん、そういい、ね、安い黒じゃない。そうですね、はい、高級な黒で。そうなんです。でこれも黒しぼなんです。真っ黒じゃなくて黒しぼ、革調の黒なんです。そういうことなんですね。触ってみれば分かります。確かにちょっとゴツゴツしてエンボスみたいなね、してますね。ちょっと今すごく分かりづらいかもしれないんですけど、はい、はい、質感がとってもねいい感じです。こうやってツルツルしてます。はい、この中をコラボレーションして、この中と同じ色を RS1 でも作るように対応します。はい、はい、ありがとうございます、はい、あとね、気になるのがこちらトレーラーなんです。トレーラー舞台ですね。はい、どうぞ。トレーラーのこの開き方がまた可愛いですね。そうですね、はい、後ろから開いているところが見えました。そうですね、これは実は湯気出てるでしょ。あ、出てないかな、まだ出来たてなんですよ、まだ。あ、本当にまだあれでしょ、3日2日前ぐらいできたばっかでしょ。ほやほやですね。そうなんです、湯気出てるかも。そうそうそう、でちゃんとナンバー取ってますよ。あ、で、そうなんです。で要はできたってけど上ができたってことなんです。あ、側ができた、側ができたっていうことなんです。上がですね、この車に関してのカテゴリーは K なんですよ。軽自動車でなんでこんなでかいのと。はい、あ、大きい信用券なんです、去年の4月に荷物の出幅が緩和されたんです。あ、そうなんですか。もともと荷物の出幅は周りの荷台の煽りとか、はい、そこが出ちゃいけませんよっていう規約があったんですが、そこから 20% はみ出してもいい。
ただし片っぽに 20% って同じだけの量、だから 10%、 10% でこれは横幅を 10%、 10% 大きくしてます。だから1480っていうのは径ですから、そこから 14.8cm だけど実際には 14cm ぐらいですか、ね、14cm ぐらい大きくしてる車両になります。そうすると計算すると横幅いくつなんですか。うん、あ、ここに書いてありますね。横幅が1760ミリあります。おー、1760ミリの横幅。そうなんです。で、長さは 1.2 倍まで OK っていうのがあったんですよ、うんうんうん、で、だからかなり広いんですよ、径の。そうですね、径としてはかなり広い内装になっている。径のその荷箱を乗せた、うんうん、MS320 と言います。 MS320 ここ320ってね、はい、径の長さって3.4m なんですよ。ああ、そうなんです。そうなんです。だから径の荷箱でできてもせいぜいって 2.6 ぐらいまでしかできないんですよ、外幅。ああの径のトレーラーだからトング棒つって棒があるでしょ。だからあれがこうやってぐるぐるこうで回るわけだから、せいぜいって3ね、2.6 メーターぐらいしかできないはずなのに、うん、なんと MS320 は 3.2 メーターあるんですよ。あー、すごい。おそらく業界初じゃないのかな。あ、そういう感じなんですね。そうそう。で、ここで初お披露目、初発表なんです。じゃあそれに間に合ってよかったです。そうですね。で、ここがですね、下が、はい、いいですか。ここに閉まります。ああ、なるほど。わかります。あ、ね、本当ですね。この分が出てるんです。そうなんです、そうなんです。そして上の蓋がこうやって閉まります、はい、ああ、なんか宇宙に行けそうな雰囲気、ね、そうなんです。あの宇宙あのなんかこれなんか俺若い時すごい好きだったよ。これガンダムじゃない、これモチーフガンダムっぽいね。で外の見ると、まあ、宇宙船というかね。そう、そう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 。あのね、ドアが感動したんね。ですか。そう、だってこのカクカクってとこにドアどうやってつけるのって思って。この扉ちょっと形変でしょ。変ですね、傾いてもぐる。俺ね、これね、話してもらった時に、はい、最初の画像を見た時に、はい、こんな立体で扉つけるとかどうやるのかなと思ったんですよ。さすがですよね。半分だけ長板がついてて、はいはい、これでこうやってちゃんと閉まってください。そうするとしっかりと閉まるんですよ。閉まるんですね。そう、これすごいですね。すごくないですか。ちゃんとこのフォルムも実現させてますもん、ね、そうそうそう。ちゃんとね、まっすぐ水平になって開けると、うん、こうね、うん、ほらよくできてるんですよ。面白いです。じゃあこれでこの中を今後仮装していくようなことも考えてます。もちろんそれで、で今回は球体じゃないので角が丸くないので、わりかし平面なので、はい、結構仮装がしやすく、ちょっとそうですね、内装考えるのも楽しい。そう、はい、いつ頃予定されてますか。これからやりましょう、はい、まあ今年春夏ぐらいまでできればいいなと。はい、うん、あります。皆さんの時は持って寄ってください。はい、はい、そして代わりネタです。これはですね、実はこんな需要があるので持ってきましたっていうので、もともとこの軽カーゴトレーラー、うんうん、これ、ね、そうなんですよ、ね、そうなんです。50万の消費税の商品なんですけど、うんうんうん、これ日本で一番大きな軽の、はい、2箱っていいかな。そうですね、煽り付きのね、うんうん、で散歩開きでトラックですよね。そうですね。これより大きいものは今のところないです。ない。一番マックス大きいやつ。マックス大きい。うちでも一番大きいし、他社でもないですね。で、これ50万円の消費税なんだけど、はい、これにですよ、事務所、店舗載せました。おー、はい。事務所とかね、店舗大事ですよね。そうそう。で、実はこれ意外と今まで売ってるんですよ、これ。あ、もう出てるんですね。出てます。実績が。もう結構出てます。月1台ぐらい作ってます、この形。あ、そうですか。そう。でね、いいですか。はい。ここで照明が切れます。ね。うんうんうん、ここでつきます。はい。
はい、便利出入り口で。エアコンついてます、うんうん、窓も大きいですよね。窓も両側まだついてます。そしてブラインドもつけました、うんうん、事務所仕様みたいな感じで、はい、なんかもう見えなくすることも、うん、はい、こともできる。カーテンでもよかったんだけど、やっぱり事業用だからブラインドがいいかなと思ってブラインドもつけてみました。そうですね、その方がよりビジネスライクです、はい、そうですね。で、過去にはこんなラーメン屋さんも作ったことがあります。あ、そうだったんですね、はい、もうこれはどんな感じで需要があるんですか？使っている方たちはどういう用途で使っていることが多いですか？これはね、実は私もともと建築会社を作ったんですよ。そうですね、はい、で現場事務所って欲しいんですね。でこれ現場事務所用に開発したんですよ。でこれの中でデスクも、要するに、まあ、テレワークじゃないですけどね、はい、そういうのもやったりとかですよね、はい、でそれにやっぱり何つっても年間使えますから、設置したらほとんど動かなくなることも多いんですけど、はい、エアコン後ろにエアコンです。これ室外機来てますね。ここで一つポイント、はい、ここからの45度がこうやって動いた時に曲がるところに当たらないところなんですよね。45度より狭く内側じゃないといけないってことですね。そう、45度、これは私の定義なんですよ、はい、ボールから45度、はいはいはい、ね、その中にギリギリ入るんですよ、このエアコンの。このエアコンの室外機やっと収まった。収まった。でこのエアコン室外機は、はい、ある一社しかできないんです、日本の。え、そうなんですね。そう、すごい、コロナさんなんですよ。皆さんのエアコンの室外機が一番小さい今のところ、なんでこれをつけました。なるほど、はい、これに、そう、これに、これの専用設計で今こういう形で作っている、うん、まあ簡単に言うと、まあお仕事用、うんうん、もちろん家庭の離れ作ったっていいんですよ。そうですね、うん、ある人はこれで旅をするって人も来てくれましたからね。あ、そうですか、はい、一般の人も買ってくれてますからね、うん、はい、本当いろんな用途で事務所として作りましたが、そう、使いますよということですね。で、軽カーゴトレーラーだからこそできることがあるんです、うん、横見てください。これもともとね、こうなんですよ、こういう感じなんですね。はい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 、はい、これどうです、煽りを開けると落ち着いて見えませんか？倒れ建物に見える。あ、そうですね、うん、車の部分がかなり消えて、そう、本当に立ってる雰囲気になりますね。そうなんです、そうなんです。それとですね、この扉ってなんとですね、普通はかまち扉多いですよね、はい、握り玉とかね、はい、これスライドドアなんです。珍しいですね。珍しいでしょ、小スペースで。そう、スライドドアのいいところはちょっと開けたいってができるんですよ。あ、確かに、ちょっと開けたいができる、うんうん、それと全部開けたいが、なんと外から、外に人がいる場合もあるじゃないですか。はい、あります、あります。危なくない、危なくなく、要するにかまちドアだったらドーンとしたらここに人がいたら当たっちゃうんですけど、そうですね、これは危なくなく開けられる、うん、まさに目くらのところに、うんうんうん、すごくぴったりのドアなんだけど、うん、このドアって簡単なんですけど、はい、襖ですよ、これ襖、ね、襖ですよ。すじゃあこれ、はい、走ってる時に飛んでっちゃうでしょ。ポンって飛んじゃうじゃない。怖いですね。怖いでしょ。怖いです。これなんでこんなことできるのって言ったら、はい、なんとこれ煽りがこれで抑えちゃう。なるほど、ここでがっちりここに固定、これで上下しても外れないわけなんですよ。あ、それは大きいですね。そう、だからこれは煽り付きのトレーラーだからできる技なんですよ、うんうんうん、ここが建物にも見えて、室内はもう真っ白だけど、これ無駄がない。外反3ミリ、ギリギリまで広くしました、はい、内数に1400以上あります。お、はい、エアコンついてます。皆さん事務所欲しいって思ったら来てください、はい、最近ではセーフウェイウィンチのチケット売り場になっております。すごい、はい、そんな要素にも使ってもらえる、そんな要素にも使ってます、うん、まあ、こんな建物を、建物と車トレーラー、トレーラー、はい、はい、これ上荷物ですよ、荷物だから車検の時はこれボルト外して、外して持っていきます。あくまでも荷物ですから、はい、そういうカテゴリーの紹介です。はい、今回はね、本当に軽も
ハイエースもそしてこちらのトレーラーまでね、はい、いろいろ紹介してくれて本当にどうもありがとうございました。やりたかったんですよ、私の全部を持ってきました、うん、そうですね、本当にオフィスも大きいですし、ハイエース、まあね、軽、トレーラー、これうちの3本柱なんですよ、はい、はい、これを全部展示したくて持ってきた感じです、うん、はい、はい、今日はどうも本当にありがとうございました。どうもありがとうございます。長谷とありがとうございました。ありがとうございました。